何やってんすかマジで。やばいやばいやばい。すごい。音すっげえマジで。音うるこれさ。なんで2個目やったらやばいんかな。ね、音重なるんですかね。やってみよう。 2個とか3個とか。じゃあ2個目やってみます。あ、重なるわ。ボスこれ室内でやったらグレーのピン抜く音聞こえないっすよ、相手。確かに。これやった後にグレー置いてピン抜いたらバレない。逆も聞こえないんじゃないそれ。